前から気を抜かれたんじゃないかなと思うんですけど、そういうことはすいません、ちょっとさっき電話したものなんですけど、まだ会場内いるんですけど、とりあえずちょっとお宅の社員に暴行を受けた株主の人がいて倒れててです、いるんですよ。で、須藤さんって今どこいるんです？いや、存じ上げないじゃないでしょ。いや、だから全員被疑者で、これから桜田門の警視庁行かなきゃいけないから、ダメでしょ。落合さん、落合さん、須藤、ここに、この場に連れてきなよ。ねえ、須藤さ、須藤さ、この場に連れてきてよ。そうだよ。あのさ、株主総会の会場で傷害事件起こってんだよ。いや、おまわりさんには違うもんでしょ、これ刑事が警察もいるか、いや警察もいるから、だから東京電力のここにいるスタッフ全員被疑者だからさ、警視、あの桜田門の警視庁、今から連行されてくんだよ。だから全員被疑者だもん。じゃここにいるスタッフじゃ相手になんないから、須藤連れてこいって言ってんの、広瀬でもいいから。すみませんってなんだよ。はい。いやだからこいつらは全員被疑者で犯罪者予備軍だから、話になんないの。まともに処理しないとまずいのって俺が立ち会う。あ、いるよ。だから全員これから連行されるとこだからさ、話にならないんだよ。はぁ、だから須藤がなんでこの場に来て謝んないのって聞いてんの。目撃者もいるけどとぼけるつもりよ、あなた。じゃあ須藤出してよ、じゃあ電話口に。もしくはまだ会場内にいるんだったら連れてきてよ。謝らせるべきでしょ。ここに東京電力社員全員、須藤がさ、変なさ退場命令なんて出したのが原因だよ。で、なんでそれでさ、株主に暴行を宅の社員が加えるわけ。で、それ目撃者もいるのとぼける気ですか。あ、とぼけんの。はぁ、いや、だからなんで須藤はこういう時代になったことをね、謝りに来ないの直接。目の前にで倒れてさ、救急隊員の救護を受けてる人がいるのにとぼける気、本当に。じゃあさ、あんた今有楽町の本店いいんだよな。歩いてこっち来て見に来いよ。歩いて来れるだろう。違うの。じゃあ見に来いよ、和田さん。なんだよ。だからお宅の社員でここにいる人たちは全員もうね、暴行事件の被疑者で、警視庁の桜田門の警視庁に歩いてかパトカーに連れてるか知んないけどさ、連行されてくるしかないんだから。話にならないでしょ。だったら須藤か広瀬を連れてこいって言ってんの。まだ会長なんいるでしょ。もう救急車が来て、今担架に乗せて、どうすんだよこれ、この不始末。なんだ。だか会場内だって言ってんでしょ。いるよ。だからこれから警察に連行されていくところだから、誰一人として話ができないの。全員被疑者だからさ。分かってんの言ってること。事実とぼける気、あんた。福島事故の原因と同じくとぼける気ですか、あんた。そんなことあったかどうか分かんないなんて。場所はさっきも来たの。はぁ、あのさ、人が倒れてるときにそんなにやけるような声出してていいと思ってんの、あんた。和田さん、ふざけんなよ。そうです。なんかこっちを にらみつけてるろくでなしはいっぱいいますけどね、そいつに話してもしょうがないでしょ。なんでそ、だって早く出てけみたいな目してますよ。話になんないでしょ。だったらじゃあもう伝えてください、須藤か広瀬にこの場に来て謝罪するように言ってください。
知るかそんなこと。じゃあ須戸が刑事被告人になるってことでいいんですか。警察に被害届出した上で警察が受理しなかったら東京地検に告訴するよ。いいのそれでも。いいのそれでも。須戸が無理やりさ退場命令出したおかげでこんなことになってるのさ、いいと思ってんのこれ。だから会長内にいる連中じゃ分かんないっつってんだろ。だから全員被疑者だっつってんの。だから須戸か広瀬じゃないの話にならないから連れてこいっつってんの。だったら伝えとけ。